長野県立歴史館考古資料館に所属する白澤と申します。私が本日紹介するのは、長野市松原遺跡から出土しました赤色漆塗り竹虫についてご紹介したいと思います。国内で出土する櫛の種類についてなんですが、歴史は非常に古く、縄文時代早期、今から7000年以上前から櫛は作られています。今回出土したこの竹串につきましては、今から2000年前、弥生時代中期のものとされています。特徴としましては2点ございます。1つは、何といってもこの鮮やかな漆、赤漆を施して表面に施しているということです。ただ、これにつきましては、漆を2層に塗るということがありますけども、なぜ2層以上に塗るかということが課題になってきますけれども、その点についてもう1点特徴がございます。それは 糸でその24本の肥後竹串をまとめているということです。非常に細かい編み方をしておりまして、その編み方は1畳、2畳、3畳という紐の間隔を徐々に広げることによって、扇状に紐を広げることによって櫛の性質を高めているということです。その部分を固めて強化するという意味で、まず荒漆を塗り込みます。そして固まったところで表面を整えるために、滑らかな赤漆を改めて塗りまして、全体の仕上げをしております。それらが含まれて、取っ手であります部分を強化して、長い時間使用に耐えられるように作ってあるということが2点目の特徴です。この櫛なんですけれども、素材として全て植物をから素材としております。竹串、それから漆、紐などが全て植物なんですが、当然ですけれども、非常に腐りやすいという弱点がございます。発掘されたのが今から30年以上も前ということもあるんですけれども、そのままにしておくと傷んで形を失ってしまいますので、これらを形状を維持するために合成樹脂を染み込ませて強化する、蝋のように固めることによって形状を維持するということをしております。で、この処理が終わった後、その内部の観察ということが、その脆弱な時にはできなかったので、強化した後、さまざまな形での分析を行い、特に X 線撮影によって中の構造を詳しく調べるということができます。解明されていない部分、情報などかなりたくさん残っておりますので、今後の分析というものが引き続き必要になります。そのためにも現状、形を残すということが重要になってきて、保存処理の意味が出てくるかと思います。